なんだったら分けてやろうかなとか思って。そんなもんやな。あし。めんどくさいね、このチョコレート。
ったけ。で武器あった方がいいじゃん。消防の武器。消防。あったけるで。はい。いいじゃん。なんか分からんけどね、俺も毎年こんなこと言って、もう来年早々トラム直す。こういうのが絶対壊れてないかな。近いうちにもう骨もにかまけちゃいられんから、どれ？あそこは。あ、そう。ちょっと。ほら言うたさ、エアドロップできるから。昨日の？はい。ここで。俺のベースの音が良かった。うん、よかった。うめえ。何食おうかな。明るいうちにジャンプ読んでる。興味ない。もう一緒にロックない。こんな話。